王子。王子は何をせん。レディン様。どうなってんだか。やるってんならやってやるぜ。くたばりやがれ。ホーキング公の仇。まさか。なぜ鹿族が。そのまさかですわ。かの者の剣となれ。行け。誰であろうと邪魔はさせん。己の無力さを思い知らせて。
攻撃します。道を開けなさい。ける炎の力よ。今は諦めたらどうだ。俺とやろうってのか。王子、なぜ